本日は日本カリオン演奏家協会によるフランドルの鐘30周年記念ウェブ講演会をご覧いただきまして誠にありがとうございます。兵庫県伊丹市にありますカリオンフランドルの鐘にまつわるお話と音楽と本日は3部構成でお楽しみいただく予定です。まず第1部として伊丹市におけるカリオンの歩みを振り返り、送り主であるハッセルト氏についてもご紹介します。次にカリオンが設置してある有岡城跡、お城が実際に存在していた頃はまたカリオンの建設が盛んだった16世紀頃に相当しますが、その頃のフランドルの様子はどうだったのか、当時のフランドル地方の暮らしぶりと文化について、美術を中心に翻訳家の白沢達夫さんにお話を伺います。最後に16世紀フランドル地方の音楽の実演を佐々木ひろ子さんの歌と山本芳美さんのリコーダー、そしてバイオリンの先祖にあたる弦楽器ビエールを坂本拓也さんの演奏でお届けいたします。なお本日のウェブ講演会の開催にあたり、以下の方々にもご協力をいただきました。この場を借りて御礼申し上げます。それでは早速第1部カリオンの歩み30年とこれからに参りましょう。まず最初に在日本ベルギー大使ロクサーヌ・ドゥ・ビルデルリンク閣下からのお祝いのメッセージをお聞きください。 Ladies and gentlemen, dear friends of Belgium, the carillon is a true Belgian story. Its traces on the Belgian territory date back to the 16th century, and its tradition is well established. In 2014, the Belgian carillon culture passed a very strict UNESCO criteria and was recognized as best practice in protecting immaterial cultural heritage. But what is even more fantastic is that the carillon culture was introduced in Japan and that this is being preserved by very talented artists like Uchino-san. Dear Uchino-san, I would like to pass on to you my sincere thanks for continuing to promote this musical instrument, its history, and its place in the modern world with such passion. As a symbol of the close relations between Belgium and Japan, a carillon from the city of Hasselt was donated to the city of Itami in the 1990s, sealing the friendship between the two cities. I'm looking forward to the possibility of visiting the city myself when the conditions will allow. In the meantime, I wish you all to enjoy this event and to stay safe. ドゥ・ビルデルリング閣下、ありがとうございました。さて、伊丹のカリオン、フランドルの鐘について、改めて振り返ってみましょう。フランドルの鐘は、日本国内唯一の公共の場にあるカリオンです。伊丹市の姉妹都市であるハッセルト市より贈られ、1990年の11月9日に設置されました。ベルギーのクロマティック社によるこのカリオンは、内部に自動演奏の装置もありますが、現在は手動での演奏のみとなっています。主な演奏機会としては、6月第3週土曜の国際カリオンの日演奏会、8月終戦記念日の平和の日コンサート、11月9日のフランドルの鐘記念演奏会があります。この建物からどうやって音が鳴るのかをご紹介します。建物の上部には音階状に並んだ鐘が設置され、それぞれの鐘はワイヤーで会歌の演奏室内にある木でできたバトンと呼ばれる大きな鍵盤につながれており、このバトンを手と足とで叩くことによって鐘を鳴らす仕組みになっています。
鍵盤はピアノと同じく白鍵と黒鍵があり、低音部を足で演奏することにより同時に4音まで鳴らすことが可能です。30年前、1990年、伊丹にカリオンが送られた当時の資料をご紹介します。この写真はすべてハッセルト市の聖クインティヌス大聖堂のカリオン演奏室に貼られていた写真から持ってきたものです。当時の矢野市長とハッセルト市のロッペ市長、もう一つの姉妹都市仏山市のルー市長とともに除幕式が行われ、ハッセルト市のカリオン奏者ルネ・バンストリールス氏による記念の演奏が行われた記録が残っています。今よりも周囲の建物は少ないですが、その佇まいに大きな変化はありません。ここで2016年日本ベルギー友好150周年を記念して来日し演奏したベルギー王立カリオン学校の校長クーン・コサール氏からのお祝いのメッセージをお聞きください。 I am Koen Kozaert, head of the Royal Carillon School in Mechelen, Belgium. The Royal Carillon School is one of the leading institutes for carillon art and will in 2 years' time celebrate its 100th anniversary. Since long, our school has a close connection to Japan, and it all started when in the early 80s, the former director, Mr. Johansen, visited Japan to inaugurate the traveling carillon at Osaka and the new instrument at Shigaraki. Since then, several students from Japan came to study in Mechelen. 4 years ago, in 2016, we organized a symposium in Mechelen on the close connection, because of the bells, between Japan and our country. The occasion was the 150th anniversary of connections between the two countries. Several Japanese musicians came at our symposium. At the same time, I had the opportunity to make a visit to Japan and play on the several instruments, amongst them the beautiful instruments at Itami, which will celebrate this weekend its 30th anniversary. We wish the Japanese carillon culture and all the people involved, especially our colleagues carilloners, success with all the projects they will undertake to promote and to develop carillon art in Japan. Success. このセレモニーの際には、ベルギービールの輸入の第一人者である小西酒造様によるベルギービールの紹介もあり、塔の下でビールを飲みながら演奏に耳を傾けるというベルギー現地の楽しみ方に近い演出がなされました。本日ももしお手元にビールをお持ちの方がいらっしゃいましたら、ぜひゆっくりとくつろぎながらお楽しみいただければと思います。さて、先ほど大使よりベルギー中に存在すると紹介されたカリオンですが、ここでヨーロッパでのカリオンの分布をご紹介します。フランドル地方に集中して存在しているのがお分かりいただけるかと思います。伊丹市の姉妹都市ハッセルトはブリュッセルから東に電車で1時間弱程度行ったところで、人口およそ7万人、この地域リンブルグ州の州都でもあります。7世紀頃、デメル川のほとりに成立し、町の名前はヘーゼルナッツを意味するハサルスという言葉に由来します。歴史の記録では、1165年に初めてその名が記され、中世の自由都市の一つとして知られています。土地柄、いろいろな国に併合されたり離れたりを繰り返しますが、1839年にベルギー王国の一部となり、以後今日に至っています。ハッセルト市のカリオンは聖クインティヌス大聖堂に設置されています。聖堂自体は11世紀から始まりますが、鐘が設置されたのは
16世紀前半とされるものの、1725年にカリヨンもオルガンも建物ごと落雷のために焼け落ちてしまいます。現在鐘は53個ありますが、これはその後に再度設置されたものです。現在建物の1階はカリヨン博物館になっています。塔の内部は天井裏に木の梁が巡らされていることが多く、これが鐘の音響にも影響を及ぼしています。鍵盤は摩耗するので一定期間で交換され、現在の鍵盤は向かって右側のように新しいものになっています。古い鍵盤は場合によっては後ろ側にグロッケン、鉄筋をつけ練習機としてリサイクルされることもありますが、ここでは18世紀からの古い鍵盤が博物館に残されています。向かって右側の人物が現在のハッセルト氏のカリヨン奏者ヤン・ヴェルヘイエンさんです。ヤンさんからのメッセージをお聞きください。こんにちは。Hello to all you guys in Itami, far from here. We want to say congratulations with the 30th birthday of the carillon in Itami, a gift from the city of Hasselt in 1990. Hasselt, where I am a city carilloner. And to celebrate this, we're going to sing or play a little song. ここでヤンさんが演奏したカリヨンは、ハッセルトの近くにあるネールプールトという町のカリヨンですが、ここは2015年に新しくしていまして、非常に演奏しやすいモダンな楽器となっています。さて、私が2016年にハッセルトを見学で訪問した際の動画が残っておりましたので、ご紹介します。普段ですと、鐘室の中に録音機を置いて、後ほど編集して動画にするのですが、この動画は資料用に録画したもので、リハーサルもなしのいきなりの撮影だったため、大変に荒い演奏となってしまっておりますが、どうぞご容赦ください。
演奏が終わるとカリオンの演奏者は大抵周りにあるカフェでビールをいただくのですが、ここでも例外ではなく、終わった後はヤンさんと共にビールをいただきました。ここでハッセルトの街についてもう少しご紹介したいと思います。ハッセルトにはカリオンと交換に日本から送られた日本庭園があります。人口あたりのブティック数がベルギーで最も多く、ファッションの街とも呼ばれていますが、お酒のジンの製造でも有名です。日本から送られたハッセルトの日本庭園は、日本で発行されるベルギーのガイドブックにも載っており、入園は有料ですがよく手入れされ、年に一度のコスプレのお祭りも含め、普段からベルギー市民のみならずヨーロッパ中から来客を迎える人々に愛されている庭園です。町の名物ジンについてもお話ししましょう。町中には博物館があり、詳しい製造工程から最後には売店まで揃っています。香りをつけるのに薬草を多く使うため、最近メディアなどでも紹介される大昔のペストマスクも、その先端に香料を詰めた図を示すため展示されていました。では再び伊丹に戻りましょう。伊丹もこれまで何人か海外からのゲスト演奏者を迎えています。まずはその中の一人、ライアン・チャンココさんからのメッセージです。 Hi everybody, my name is Ryan Chancoco and I'm a caroloner that studied with Dr. Laura Ellis at the University of Florida Carillon Studio from 2010 to 2013. So while I was an undergraduate student at the University of Florida, I spent a year studying abroad at Kansai Gaidai in Hirakata, Osaka, and while I was thereI became interested in opportunities to play the carillon in Japan. And I knew there were a few instruments in the country, but I was surprised to find one that was so close in Hyogoken, which led to an introduction to Norisadamari-san and the carillon in Itami. So I was thrilled that Norisada-san had extended an invitation to me to perform on this carillon, and I had a wonderful time both rehearsing for the concert with Norisada-san and also getting to know the bells and the tower. So it's a beautiful set of bells, and the plaza where the tower is located,is a perfect place for people to hear lovely music from the carillon. And I think that the instrument is a fantastic gift from the sister city of Hasselt in Belgium, and Itami should be very proud to have one of these rare instruments in the country. So I'd like to extend my heartfelt congratulations to the Bells of Flanders in Itami on its 30-year anniversary. Omedetou gozaimasu. I know this year has been a very tough one for musicians around the globe, but I hope that after we get through the worst of the pandemic and people can gather to enjoy live music again, the carillon in Itami will have more opportunities to create fine music for everyone who will come and listen. ライアンさんは今日は英語でメッセージを寄せてくださっていますが、実際には日本語もとても上手です。ここからは伊丹でのこれまでの演奏をご紹介します。まず最初に、ノリサダマリさんの演奏で、工場の月です。続いて私の演奏でパッヘルベルのカノンをお送りいたします。
ここでまたもう一人、海外からのゲスト演奏者のメッセージです。昨年11月に演奏に来られたカナダ人演奏家のエリサ・テルシーニさんです。昨年の来日時には在日本カナダ大使館からもご案内がありました。 Hello, my name is Elisa Tersini and I'm sending you this message from Knights Tower Carillon in Washington, D.C. I wanted to send my best wishes to the Itami Carillon on its 30th anniversary. Congratulations on reaching this big milestone.Almost exactly a year ago, I had the honor of visiting and playing the Itami Carillon for the first time. I hope that when it's safe to do so, I can visit and play it again. I hope that everyone in Itami is happy and healthy and wishing you all the best. I hope to see you all soon. Bye. エリサさんの演奏の動画がありますので、そちらもお聞きいただきましょう。これまではもともと作られた曲をカリオンに編曲したものを中心にお届けしましたが、ここからは初めからカリオンのために書かれた楽曲が中心です。Thank you.
ちなみにエリサさんはベジタリアンなのですが、伊丹の酒蔵通りのサンブレッド伊丹店のお惣菜パンが大変気に入ったそうです。さて、時間も迫ってまいりましたので、あと2曲ほどのご紹介としたいと思います。1曲目はこの後第3部でも実演されますギヨーム・ド・デュファイによるさらばラノワの良き酒のカリオン編曲版をお送りします。残念ながら演奏中の動画が残っていなかったため、映像はその当時の面影を残すフランドル地方の風景を中心にお楽しみいただきます。そして最後はバロックの作曲家クープランによる舞曲ジーグのカリオン版をお送りして第一部の締めくくりといたします。いかがでしたでしょうか。特にさらばラノワの良き酒はぜひ第3部での演奏と聴き比べてみてください。
短い時間でしたが、本日はお楽しみいただけましたでしょうか。今後もまたこのチャンネルからカリオンに関する情報などを発信してまいりますので、ぜひチャンネル登録をお願いいたします。それではこの先もまだまだフランドルに関するお話は続きます。引き続き第2部第3部とお楽しみください。あ、はい、じゃあ行きます。はい、ここからはでは、私が、ですね、白澤達夫と申します。音楽ライター翻訳家をやっておりまして、主に音楽のこともやっておりますが、私の、出身は美術史ですので、美術に関する話を交えながら、ベルギーの略史について、お伝えしていきたいと思います。これは皆さんに、まず、画面は見えているでしょうか。大丈夫ですかね、これ。よいしょ。あ、大丈夫ですか。はい。ですね、ベルギーの略史と題しまして、ネーデルラント地方南部と15、17世紀の美術ということで、お伝えしてまいります。ですね、まずベルギーの略史と申しましたけれども、もともと15、17世紀ぐらいの頃というのは、つまり、有岡城があった頃ですよね。その頃は、この地域はあまり、そうですね、ネーデルラント地方諸州とか、言われていました。ネーデルラントというのは低い土地という意味で、今のオランダ、ベルギー、ルクセンブルクあたりに大体相当します。ただですね、次のページに、送っていただければと思います。ページ変わりましたでしょうか。よいしょ。大丈夫かな。ですね。お話を続けてまいります。ベルギー、と言いましたのは、このネーデルラント諸州をですね、いろいろな言葉で言い方があるんですけれども、ネーデルラント諸州というのはそもそも低い土地の集まりということで、これはオランダ語ですね。ですね、英語ではローカントリーズと言います。フランス語でも同じ意味でペイバーと言いまして、これをですね、ただ昔この辺りは、古代ローマの時代に、ベルガイ人という、地方の人たちが住んでいたために、この地域をラテン語で言い表すときにベルギーカという言い方をします。ですね、この言い方が、15、17世紀ぐらいにも、折々に使われてまして、当時の地図、ここに、出しているんですけれども、ですね、この地域の形が、ライオンの形に似ているということで、獅子の形に模した、このレオベルギクスと言われる地図がよく作成されて出ていました。これは17世紀半ばぐらいに、作られた地図を今回持ってきたんですが、ですね、今回ツイッター私のアカウントもしご存知でしたら、ご存知でなくても、ハッシュタグイタミカリオン30で調べていただきますと、いくつかつぶやいております。そこにこの、地図の画像もちょっと大きいのを出して、出しておりますので、拡大して見ていただければ多分わかると思います。このように、ベルギカの、ベルギーの獅子という言い方が昔もあったので、なんとなく僕は、昔の話をするときもベルギーの昔と言ったりします。次のページに送っていただきます。はい。ですね、このあたりというのは、中世からですね、手先の器用な商売勘の長けた人たちがすごく多くてですね、商売をするところということで、町がどんどん都市ですね、いわゆる、発達したのが結構早かったです。で、手先が器用な人も多くて、工芸が非常に盛んなところで、早くから生産性が高いというところで、ですね、どうしても、周りの地域から、付け狙われるようなことが多かったです。それでですね、町の規則正しい生活を送ったり、あるいはですね、周りから危険が迫った時に、それを示す、知らせるために、カリオンという道具が、非常に、教会の鐘に、さらに複雑な音を出せるようにした、カリオンがですね、非常に役立てられたということはあります。ちなみにハッセルとはこの獅子の、手の付け根ぐらいのところにありますね。拡大してみていただけると、その左上とかに、アントウェルペンとか、ブリュッセルとか、聞き慣れた土地の名前も出てくるかと思います。まあ、これは、拡大して見られる方はという感じですね。
ですね、皆さん割とネーデルラント地方、つまり今のオランダ、ベルギーに住んでいる人たちは手先が器用で勤勉な方が多いんですね。で、農村には、今でも割とこの辺りというのはミルクが美味しくて、オランダなんかも乳製品とても美味しいものが日本にも入ってきますが、とにかく周りの人たちが、なんとなく魅力的に感じるところです。特に12世紀頃から毛織物が、すごくここで、盛んに、取引されるようになって、ファッション、拠点になったのはこのぐらいから中世以来の歴史ということになりますね。それで非常に生産性が高いので、百年戦争でもこの辺り、中世半ば後半の辺りに、フランスとイギリスの王様が、なんとなくこの辺の支配地にできないかなと思っていた時期がありました。そんなわけで、日本でいう応仁の乱の頃から、そうですね、江戸初期ぐらいまで非常に戦乱が多かったのですが、その間に、人々は文化を盛んに発展させました。特に、手先が器用な人が多いということで、油絵ですね、それがいち早く発展したのがこの地域でして、油絵の技法というのはイタリアに先駆けて、この地域ネーデルラントで盛んになったため、イタリアの画家たちも、盛んに模倣を、それを真似していって、技術を身につけたということがあります。イタリアよりも、ネーデルラントだったわけですね。で、ですね、音楽においても非常に、巧みに音楽を、歌う人たちがこの地域におりまして、何パートも、メロディーがいっぺんに進行するような歌を非常に得意な人たちが、この地域に、たくさん住んでおりました。後に言うネーデルラント楽派とか、フランスフランドル楽派とか言われる人たちですが、そういう人たちが、ヨーロッパ中の宮廷で、取り合いになるような形で、活躍するようになっておりました。どの宮廷の殿様もネーデルラントの音楽家を、身近に置きたがったということですね。はい、次のページに行きましょう。100年戦争の頃というのが、14世紀から15世紀、15世紀半ばぐらいまでなんですけれども、フランスとイギリスが、この地域をそれぞれの王様が取り合っている間に、フランスの東のあたり、今のフランスの東ですね、ブルゴーニュ地方にいる殿様が、やたら力をつけまして、フランスについたりイギリスについたりしながら、いつの間にかこのネーデルラント諸州を、自分の、支配地にしてしまいます。大変センス、政治的センスもある、フィリップ全領公という人の時代に非常に栄えたのですが、これがちょうどそうですね、応仁の乱の始まる年ぐらいまで、生きていたのがこのフィリップ全領公ですね。大変聡明そうな顔をした人なんですけれども、その人の息子の、ですね、シャルル・チョトツ公とかシャルル・ゴータン公と言われる人がいるんですが、お父さんが亡くなった後にですね、この人が、ゴータンにもですね、ネーデルラントの、治世を安定させるためにはフランスの王様をやっつけねばならぬと言って、戦いをふっかけていくんですが、なかなかうまくいきませんで、なので、ちょっとつとか、まあ、ちょっと、何ですかね、バカにするような名前が今でもついているんですが、ちょっとつ公の時代、1477年に彼は、フランス、今でいうフランスのロレーヌ地方で戦死してしまいます。そんなわけでネーデルラントの治世は、このブルゴーニュの殿様が、それまで抑えていたんですが、ブルゴーニュ公の、土地という状態が非常に危うくなってきました。そこで、ですね、この、シャルル・チョトツ公が亡くなると、ネーデルラントの都市の人たちも、すごく、自治権が欲しいだの騒ぎ始めて、ちょっと荒れてくるんですね。そこで、残された、シャルルの、娘のブルゴーニュ公女マリーが、ですね、お父さんの遺言でですね、困ったら、ハプスブルク家を頼れということになっておりまして、それで、時の、そうですね、皇帝になる、マクシミリアンという人を頼って、結婚することになります。応仁の乱がそろそろ落ち着いてくる頃、1477年に、この2人は結婚しまして、その結果、ですね、ブルゴーニュ公、という地位は、いつの間にかハプスブルク家のものになって、これ以降、ですね、ネーデルラントはハプスブルクの、土地になります。つまり、今でいうオーストリアと、スペインを取っていた人たちの土地ということになるんですね。その後、マクシミリアンの孫にあたる、カール5世という皇帝が、1520年頃に皇帝になるんですが、それ以降ですね、この人はスペインの王様でもありまして、スペインと、オーストリアの、支配の
かかった土地ということになっていきます。どちらも非常に強いカトリックの土地なんですが、この地域にですね、16世紀になると、ルターやカルヴァンが、カトリックの勢力は腐敗していると言って、独自の、キリスト教信仰を始めまして、新教プロテスタントですねが盛んになってくるんですが、ネーデルラントも北の方には特にプロテスタントカルヴァン派の人たちが、増えてきました。それでですね、ただでさえ、都市を成り立たせるだけの、何ですかね、感覚の優れた人たちが多い土地でもあってですね、1579年ですね、有岡城の戦いの翌年か、にですね、北部の7州がですね、これからは自分たちでやっていくという、まあ、自治宣言、まあ、事実上の独立宣言を、スペイン王に対して、言うんですね。それで、大変結果的に戦争が起こってですね、80年戦争と呼ばれる戦争が起こります。ですね、これは、大体17世紀の初めぐらいには、ただ、オランダ人たちという、つまり、北のネーデルラント人たちというのは、船が操る術に非常に長けていたので、世紀の17世紀の頭ぐらいには、いつの間にか大体の決着はついてきます。北は独立するしかないね、独立を承認するしかないねというムードになります。次のページに行ってください。ですね、あ、ごめんなさい、今これ映ってるのは15世紀かな。左上に、17世紀というのが映ってるあたりのところまで、はい、これですね。ですね、海戦に非常に強かったので、大方独立の、機運というのはほぼ、各周りの人たちも、了承するところとなったんですが、今のオランダベルギーにあたる、今のオランダの東の方にあたる地域というのはその後も内陸部でずっと戦争をしていまして、最終的にその辺が、型がついたのが1648年。これはちょうどその、そうですね、ベルギー、オランダベルギーのそばにある、ドイツが戦乱で荒れていた時期、30年戦争の、一応収束、型をつけるための、ミュンスター和議、ウェストファーレン条約というのが結ばれるのが1648年ですが、ここで、一応北部7州はネーデルラントで、連邦国ということで独立したということが、国際的にも承認されました。この後、ですね、南側の10州は、そのままカトリック支配のスペイン領ハプスブルクという、スペイン領ネーデルラントということになります。この南ネーデルラントというのが、今でいうベルギーの元になった土地ということになります。ですね、その次のページに行っちゃいましょう。はい、ルネサンスからバロックというような時代にこれが当たるわけですが、ちょうど有岡城があるやなしやの頃に戦争を始めたこのネーデルラント地方、非常に皆さん手先の器用な人たちが多かったため、ですね、絵画や音楽、まあ、非常に先ほど申しました通り発展しました。ですね、音楽のことは、ざっと先に申しますと、先ほど言いました、いろいろなメロディーをいっぺんに歌える人が多かった、このネーデルラント楽派というのが、非常に盛んになります。今もこの、ネーデルラント楽派の、作曲したものというのは残ってまして、古い音楽を専門にする人たちがたくさんこの辺りをやっています。16世紀末ぐらいから17世紀には主にアントウェルペン、アントワープですね、そこでですね、特にチェンバロを作る、チェンバロというのはピアノの前にあったあの鍵盤楽器ですが、非常にこれ複雑な作りはしているんですね。これを非常に精巧に作る人が多いということで、アントウェルペン製のチェンバロというのは非常にヨーロッパ各地で求められました。器用な人たちが多かったということです。さらにですね、17世紀末から18世紀の頭にかけては、フランスがすごく音楽の、盛んな土地ということになっていて、ヨーロッパ中がフランスの真似をしだすんですけれども、音楽だけは、ですね、非常にイタリアが大変強かったので、イタリアの音楽を取るかフランスの音楽を取るかみたいなことがすごく言われる時代があったんですが、フランドル、フランデレネーデルラントの人たちはこのフランスとイタリアの音楽をうまく掛け合わせる術に長けた作曲家なんかがいて、その両方の地方の緩衝地帯にもなっていったりもします。多分そうですね、そんな時代の中で絵画はですね、先ほども申しました通り、イタリアの画家たちも真似するほど、15世紀から大変油彩が盛んでした。
それで殿様や教会がたくさん絵を描かせるんですが、その時に基本的に絵を描かせていたのはお金持ちの人たちでもあるので、基本的には都市生活とか、宮廷生活をベースに、美しい絵が描かれています、ただしですね、油彩で自然をきれいに描けるというのは彼らの誇りでもありましたので、観察の対象として、そうですね、何でしょう、物を描くのと同じように大自然、花や何かを描くというような感覚の延長線上で、自分たちとはちょっと違う人たち、農村で暮らす人たちなんかも、よく画題になりました。ちょっと具体的な例を、見ていきましょう。次のページをお願いします。ここから少しずつですね、各ページの、各時代の絵について、説明していきたいと思います。そして、次のセクションに渡していきたいと思います。ですね、イタリアルネサンスを先導したというのは、これ大変小さく画面の中ではなっていると思うので、拡大できる画像をツイッターでも流しております、まあ、あとはこの名前で検索すれば多分画像が出てくると思うので、興味のある方はぜひ、ご覧になってみてください。ですね、ネーデルラント地方の、南ネデルラント、今のベルギーの東の方にヘント、ゲントという土地があります、町がありますが、そこにある聖バーフォ大聖堂というところに1432年という非常に早い段階で、油彩技法を最大限に活用した祭壇画がかかっています。これはちょっと今何と言いましょうか、大パーツというぐらい、こんな早い時期にこんな細密な絵が大きく描かれているなんて信じられないという奇跡の絵なんですけれども、このヘント祭壇画、このような絵を描けるのがネーデルラント、そうですね、ベルギーの昔の人たちの、得意技でした。ちょっと拡大図も出しているんですが、まあ、これもツイッターで見て方がひょっとするといいかもしれませんが、ですね、この真ん中の下のパネルの、これ右上あたりをちょっと左、この画面の左下に拡大しましたが、ですね、手前の草木やなんかも細密に描かれていますし、ここに並んでいる女性たちも非常に顔が分かるような形で描かれています。後ろの野山もさることながら、奥の町に至るまで建物によっては何の建物を描いたのかも、検証されているほど非常に細密に描かれています。こういう技法に憧れまくった一人がレオナルド・ダ・ヴィンチでした。イタリアのレオナルド・ダ・ヴィンチは早くからフランドルの絵の、模倣を試みていてですね、例えば有名な受胎告知って、これは割と彼が若い頃の絵なんですけれども、右の方に拡大図を、真ん中あたりの拡大図を出しました。非常に手前に描かれている、草木の、非常に自然描写の、細密なことも見事なんですが、そこにある、石とかですね、ちょっとかかっているこのヴェール、そして、マリア様の手、そういった手前のものに対して、だんだん奥の方、遠くに見えている野山、ずっと遠くにあるので霞んでしまう、これ空気遠近法というんですが、遠くの山まで、ですね、なんとなく遠近感が、あるように見えるのは、これはフランドルの、そうですね、ネデルラント地方の空気遠近法の技法の応用であります。次のページ行きましょう。よいしょ。あ、そうだ、一つ前の絵でヒューホー・ファンデルフースという人の、名前を出しましたけど、この人は、イタリア人が憧れまくった、フランドルの画家で、ヘント祭壇画のあったヘントで、ですね、その後、ファン・エイク兄弟、それを描いた人ですね、が亡くなった後に活躍していた人です。フィレンツェの殿様もこの、ヒューホーの絵を大変欲しがっていて、先ほどちらっと出したのはその絵の細部でした。これもちょっとツイッターであるのでまた見ていただければ幸いです。ですね、身近な宮廷文化を描くというのは先ほども言いました通りで、それは、絵を描かせている人がお金持ちや殿様だからです。ですね、この先ほど出したフィリップ全領公、ブルゴーニュ公にして、1430年代ぐらいからブリュッセルに住み始めた人なんですが、この人も、大変そういった美術を、信仰していました。1436年からブリュッセルの公式画家になったロヒール・ファンデル・ウェイデンという大変細かい絵を描く人がいるんですが、この人も、この通り、フィリップ全領公の姿を描いた絵を描いています。皆さん非常にきちんとした身なりの、姿で描かれていて、これが、やんごとなき人たちのための、絵であるということがわかります。これは、
お祈りの本の、口絵になってるんですけれども、まあ、この本をそもそも見られる人たちがやんごとなき人たちだったということもあります。こういった時代というのはすごく、長く続きまして、例えば、ネーデルラント北部が独立した後の17世紀においても、例えばブリュッセルの殿様に、仕えたダーフィット・テニールスという有名な画家がいるんですが、この人なんかもこの通り、絵の中に絵をきちんと描くなどという技法を非常に見事に達成して見せた人でもありました。これも確か僕はツイッターで流しているので、もし拡大してみたい人は拡大してみるか、Google で探してみてください。多分割とすぐ捕まる絵だと思います。拡大すると細部まで非常にわかる、細かく描かれているのがわかります。どの絵がどれということは特定されていて、我々でも美術好きの方なら知ってる絵というのが時々入ってくると思います。最後に16世紀のところまで概ね進んだところで僕の話は終わります。あと2ページ、続けます。次のページにお願いいたします。ですね、16世紀の有名な画家としては、ピーテル・ブリューゲル一世、農民画家などと言われる人がいます。この人は、農村の絵を描いているんですが、当人は当然ながらこんな、油彩画を、油彩という高価な画材を使う絵を、きちんと描けるだけの工房を持っていた人で、当人は、まあ、ある意味やんごとなき人にかなり近い人ではあるんですが、そやな暮らし、人々のそやな暮らしというのを描くのが非常にうまかった人でもありました。これは、プラド美術館スペインですねにある、ブリューゲルの聖マルティヌスの酒という、聖マルティヌスという人は、何でしょう、貧しい人たちにも施しを与えたことで知られる有名な聖人なんですが、この絵の、右の方にちょっと馬に乗っている立派な身なりをした人が聖マルティヌスです。自分の衣を裂いて、貧乏人にさ、捧げたということ、あげたということが拡大解釈されて描かれたような絵なんですが、我もと民衆がこの酒を飲もうとしているところがすごいなと思います。一応これはワインということになっていますが、ですね、みんな我もと飲んでる様を見てると、我々は人間の本能ということ以上に、我々の本能もかきたてられて、むしろなんか皆さんお酒が飲みたくなってきませんかとちょっと思ってしまうことでございます。ですね、このような感じで感覚でですね、自然を描写するというのが、フランドル、南ネデルラントの人たちの得意技でもありまして、例えばやはり17世紀の画家であるセーヘルスという人、あるいはブリューゲルの子供なんかもそうですが、花をきれいに描いた絵というのがたくさん残っています。こういった感じというのはですね、細かい絵を描くという感覚もさることながら、動物の描写などにも非常に生かされておりまして、イタリア絵画からも大変影響を受けた、ルーベンスという人が描いている絵にも、動物たちを描いた絵があります。これもすごい迫力なんですけどね、これはミュンヘンのアルペッテピナコテイクというところにあります。ところでちなみにネーデルラントの絵というのは、プラド美術館マドリードか、ですね、ウィーンの美術史美術館というところに大変たくさんあるのですが、それは、カール5世の時代以来、スペインとオーストリアがネーデルラント地方の支配者だったからというところでもあります。最後のページ行きましょう。これが、非常に有名な絵の一つですね。ですね、これはブリューゲルの農民の婚宴という絵です。これはまさにウィーンの美術史美術館にあるとても大きな、かなり大きな絵なんですが、ここでですね、左の方で写し替えているのが泡が立ってないのでビールなのかどうなのかちょっと、半じかねますが、赤い色ではどうやらなさそうだと。薄めた赤ワインというのをこの頃は飲む時代もあったのでワインかもしれません。ただ、ですね、皆さんがベルギービールというものを知っていらっしゃる方も多いかと思いますが、オランダもベルギーもビールが大変美味しい土地ではあります。特にベルギーには50種類以上のビールがあるというところで、その中にはそうですね、小西修造さん、伊丹市の、酒蔵さんで輸入も大変よくやってらっしゃる小西修造さんがたくさんのビールを、入れていたりもすることがあると思います。先ほどちらっと顔の出てきた、ですね、ブルゴーニュ公女マリー、ブルゴーニュ家の最後の、ネーデルラントの、支配者ということになりましょうか。彼女の、顔を、がラベルになっているビールも、小西修造さんは確か入れていたと思います。大変おいしいベルギービールのですので、好み、もしか興味がありましたら、ぜひと思います。
ブルゲルの絵の話に戻って終わりにいたします。この絵大変、ですね、自然描写が、美しくてですね、奥のほうきであるとか、なんとなく、農家のこの何ですかね、ワイワイとした雰囲気なんか非常によく伝わってくる絵ですが、こういった自然の描写というのは本当にネーデルラントの人たちの、盛んなところでした。音楽を奏でる人はバグパイプを吹いています。いろいろな人たちが喋っていますが、この、食べている料理なんかも検証されていて、これを、今再現制作するような人たちも世の中にはいたりします。この絵の、左端に、一人だけ身なりのいい人がいます。このような形でどちらかというと、この絵を発注して眺めていたのはこちら側の、やんことなき人たちではありました。そういう人たちにとっても、農村の暮らしというのは、見て面白いものでもありましたし、ひょっとしたらこうやってたまに混じることがあったのかもしれません。美味しいものもきっとそこにあったでしょう。ネーデルラント地方、そういった形で、そうですね、ベルギーの昔ということで、ご紹介してまいりました。一通りこんな感じで15世紀から17世紀、その後の時代にも、この時代に対する郷愁というのは大変強く残りまして、19世紀以降の人たちも、昔日の、ベルギーということを懐かしむいろいろな、文学作品やオペラ、演劇、絵画などを残しています。カリオンの音楽が19世紀以降にも、演奏されていたのはそういった、ノスタルジーの一つでもありまして、昔からあるものというイメージがあったのかもしれません。ですが今回のこのイベントでは大変ありがたいことに、生のままの、昔の時代の音楽を奏でる、古楽の専門家の人たちが、現れます。ここから先は、そうですね、現場が小西酒造さんのやってらっしゃる長寿蔵というところになりましょうか。古楽の、昔の時代の楽器を奏で当時の歌を歌う人たちが現れます。ここから先は、音楽の皆様に、お送りしたいと思います。ご清聴ありがとうございました。白澤達夫でございました。では、ここからはですね、実際の演奏に移りたいと思いますが、さすがにカリオンを演奏するわけにはまいりませんので、うちらはですね、実際に沢さんからお話にあった時代あたりの音楽をちょっとつまみながらですね、当時のヨーロッパではどんな音が流れていたのかというのをご紹介していきたいと思います。でまずご紹介なんですが、ここをどうやって思いますか。見えるかな。なんかこうとてもスチームパンクの世界ではなく、ここはイタミの、小西酒造さんのですね、長寿蔵というレストランで、こう壮大なビアタンクのディスプレイではなく、本当にここでベルギービールが醸造できるというタンクなんです。今たまたまここは醸造に使っていなくて、空なのでちょっと衛生的にも問題がないということで、ここに上げさせてもらって演奏することにいたしました。さあ、で最初の曲はですね、ピエール・フォンテーヌという、ブローニの、まあ、宮廷に関わった作曲家のファストレール・オン・アン・ベルジエという、羊飼いの音というふうに訳しましたけれども、最後のスライドにありましたね、農民の結婚式ですとか、貴族階級はやはり庶民とは関わることがあまりないので、ちょっと物珍しそうにそういうのを覗き見たりとかしてる感じの、まあ、興味があったんですよね。で羊飼いっていうのは一般の農民とはまた別でちょっと魔力を持ったとか特別な存在と見られがちだったんですけれども、まあその少女がちょっとここから先はちょっとエッチな話ですが、という内容の歌、これを最初に演奏したいと思います。
17世紀に入った頃、これは1590年ぐらいに印刷された曲なんですが、演奏するのはオルランドスラストス。
もしくはオルランド・ディ・ラストという作曲家の曲なんですが、もともと4人もしくは4グループとかそれ以上の大きな合唱のために書かれているんですが、宗教改革というのがありまして、どうしてもカトリックはずっと、これは日本でも1970年ぐらいまではカトリックのミサはラテン語で行われていたそうなんですが、やはりラテン語でやっても民衆はわからない。でそんな中、宗教改革が、ルターによって行われて、それで、なんやかんやでプロテスタントの会派はその国の言葉であり、そしてついにカトリックも1970年ぐらいに第二バチカン公会議で、じゃあミサもその国の言葉でやりましょうってことになったんですが、実はルターさんが宗教改革をして、ルター派と今私たちが呼んでいる派閥ができたときには、ラテン語の典礼というのは大事にされていたんですね。ルターさんは聖母マリアの信仰も否定は最初はしていなかったそうで、ラテン語のミサもラテン語でやるのはむしろ良いことだぐらいに考えていたそうなんです。で、その頃に、ルターは宗教の、宗教のキリスト教をダメだと言ったわけではなくて、教会組織がダメだと言ったので、自分たちでその典礼だったり、修道院というか、教育システムを改めてより良い信仰を送ろうとしたんですが、その中で音楽はすごく大事なものだと捉えていたようで、いろんな曲を大砲で、今回の曲も特にさっきの曲なんかそうなんですが、3人がそれぞれ全然違うことをしてますよね。1人が、どうだったら、歌を歌っているに対して楽器がただ伴奏をするというのではなくて、それぞれが違うラインを描きながら音楽を作る、そういうのは大砲と呼んだりするんですが、その大砲は素晴らしいものなので、それをしっかり音楽としてトレーニングしないといけない。ただいきなり3人とか4人とかの大砲を書くのはやっぱり難しいし、それを演奏する側も、これは演奏する側よく分かってますよね自分の音楽もできるんですよ、まずって。いきなりオーケストラが非常に難しいんですね。なのでデュエットだったり、今日だったらトリオ3人だ、だんだん数を増やしていくのが良いだろう。そういう教育システムを、彼らは考えた。でそこで、ピチニアという、歌でもいいし器楽でもいいし、とにかく2つのパートで大砲をしっかりと学びましょうというスタンスを取ったんですね。でその時に山ほどたくさんの曲がピチニアに編曲されたんです。編曲という言葉は当時なかったと思うので、当時の人は今みたいに著作権とかそんなのもややこしくないので、好きな歌があったら使う。ただピチニアはちゃんとその誰が作曲したかっていうのは割と情報を残してくれてるので、次は、ラッスルの書いた何かの曲、これ元の曲が何であってもそこに新たに教会での典礼のために言葉をつけるので、次は、オクルス・ノン・ビデルというタイトルがついていて、調べてみたらですね、新約聖書のコリント人への第1の手紙第2章第9節の、目が見えもせず耳が聞こえもせずという、その続きもありますけど、その部分の言葉をこのラスの音楽に当ててるんですね。で、これが大砲の基礎として、信仰生活の中で音楽を学ぶことの、一つの糧とされたんですよね。で実際にこの曲が典礼の中でも演奏されたのかもしれないし、ひょっとしたら聞こえなのかもしれないですけれども、もっとも、17世紀、もうラストさんは全然亡くなって何十年も経ってますけれども、17世紀に入ってでもまだこの曲が何度も何度も出版されていたので、非常に大事にされていたんだと思います。ではこんな、ラストの目が見えもせず、耳も声もせず、声もせず。
次はですね、インドジアという作曲家さんがいらしたそうです。いらしたそうですからね。これは正直恥ずかしながら私も知らなかった作曲家なんですが、白澤さんに今回のネタにはインドジアをなんとかやってくれないという提案をいただいて、まさにそのハッセル都市のあたりで、活躍した作曲家さんです。で彼の作曲したものを、ね、作曲家として名が残っているのでたくさんあるんでしょうけれども、今私がこうネットで楽譜をオリジナルの状態で参照できるものというのは非常に、まあ、こんな幅かな、ものすごいもうインクが染みまくって非常に古い感じのこんな曲がなんとか見つかったので、これを演奏したいと思いますが、曲はアベマーテルノストリレデントトリスという聖母マリアを称える歌ですね。私はなんて言うのめでたし我らの救い主の母と訳しました。という曲ですが、これも非常に大きなカテドラルで演奏したくなるタイプの曲なんですが、ちょっと今日は歌一人と気が付かれたのでちょっとコンパクトなアプローチで演奏したいと思います。からお送りしております、演奏ですが、次で最後の曲です。次は、ギオーム・デュファリ、これですね、人によったら中世の作曲家と思って、人によったらルネサンスの作曲家と思っていらっしゃるかもしれません。よくフランドル楽派の、まあ、最初の方の人みたいな認識をされるので、あ、じゃあルネサンスねって思いがちなんですが、今から演奏するさらばなのはの先よく先という論文は曲の中身的にはもう完全に中世、ゴリゴリの中世音楽として聴いていただければと思います。これは、諸説あると思うので断定はできないんですけれども、リヴァイが、まあ、赴任されていた地から次の地へ移動するときに、まあ、そこでの思い出、そして美味しいお酒をこう思いながらこう歌ったものというような歌詞がついていますが、曲名のそのフランス語、アデューセボンタンドランドへ、もうそのまんま、ランドはの良い酒よ、アデュー、さようならというタイトルがついているものです。で、ロンドーという形式で書かれていまして、これは中世の頃フランス語の詩、ポエムというか詩です。
詩の形でよく使われたので、ちょっと演奏をする側には若干の難易度があって、こうずっと繰り返せないと、途中で戻る時があったりとかするんですが、まあ、ディファインの有名曲としても知られてますので、なんとかですね、私たちもこの演奏を終えて、美味しいお酒が演奏したいと思います。はい、では、デュファイの音頭、サラバラノワの良き酒。中村さんからの生演奏のまたこれで終了したいと思います。内野さんお返しします。そんなアトラクションが。しなきゃ。休むでしょ。皆様、本日はお楽しみいただけましたでしょうか。それではこちらにて。
本日行いましたフランドルの鐘30周年記念ウェブ講演会を終了とさせていただきます。長らくのご視聴ありがとうございました。